どうもこんにちは。ですね、今回なんですけど、つい先日来ました、この子です。ちょっと、だいぶダンジョンのライブできなかったんですが、あ、こっちじゃないですね。闇暗殺者のイザベルさんですね。ちょっと、星6までちょっと育ったので、で、変幻も一応これ買ってなかったんですけど、かっこいいかなと思って、ちょっと、この和風の、なんていうんですか、この和風傘というか、ちょっとあれですよね、なんか忍者っぽい、これにしてみました。で、ルーンなんですけど、とりあえず激怒と、ちょっと余ってた栗ダメ、栗率ちょっと入ってたので、これで、スキル2で、攻撃バフとアタックバフがつくので、これで、まあ、70% あれば多分大丈夫なんですね。ということで、ただ、ちょっと、激怒刺した割には栗ダメが、ちょっと、191度あんまり大したことないんですけど、で、ちょっとダメージの、まあ、テスト的な感じですかね。あと、スキルがまだ、ここは上がったんですけど、ちょっとここがあと1、2、3、4、あと5体必要ですね。ちょっと、先が、暗殺者なかなかガチャ出ないから、先長いんですけど、はい、まあ、頑張ってスキル増したいですね、この子は。はい、ということで、ちょっとダメージのテスト。やってみましょう。どうしようかな。とりあえず簡単にこの辺行ってみましょうか。ですね、これでいいかな。とりあえずガレオンですね。ガレオン入ってパーティーない。ガレオン早いや、早くないな。ちょっと敵中高くないと入んなくとあれなんで。どうしようかな。自分でバフ貼れるから縦割り、とりあえずガレオン言えばいいですね。あと適当にちょっと遅めのアタッカー入れといて。これ言ってみましょうか。アタック 40% アップで。さあ、これでいくら出るかなと。試してみたいと思います。まあ、ちょっと対人の参考にはならないかと思うんですけど、まあ、ここのダメージがマックスぐらい出ると思うんで、ちょっとテストしたいですね。どうでしょうか。一応、巨人だとですね、5万5、なんか右、左右のタワー結構弱いじゃないですか、クリスタルか。あれが結構防御結構弱いんで、あれにガレオンバフありで、確かね、5万ちょっと出てたんですよ。もうちょっと出ると思います。さあ、ちょっとあれだね、速度1に落として、ああ、ちょっとこっちを、クリティカルを 100% にして、で、これで殴っていくらかと。一番弱そうなやついきましょうか。6万8000ですね。やばいっす。対人でも結構いけると思うんですけど。まあ他の、やっぱ、あ、そうだ。闇キュービー入れたから、ちょっとじゃあ、巨人とか行ってみましょうか。クリアできなかったりするかもしれないですけど。巨人10階で、どうしようかな。ルシェン1体入れときますか。エサ2が全体攻撃なんで、まあ大丈夫だと思うんですけど。実行るかもしれないですね。取って、闇キュービー入れていってみましょう。これでいくらぐらい出るんだろうな。
倒したらもう一回動くとかじゃなかったでしたっけ、違かったかな。あとでスキルもちゃんと見たいと思います。オートになってた。とりあえずこの辺サクッといきますか。縦割り入ってる方がいった方がいいですね。6万ぐらいですね。これ闇キュービーが 40% アップしてるんで、多分普通だと 40% マイナスのなんか5万ぐらいでも出るかなって感じですね。これ今バフ、縦割りなしだと3万、あー全縦割りやっぱすごいっすよねやばいっすね。さあここでバフ入ってくれよ。よし入った入った。これ打っちゃうと死んじゃうんかもしれないんで、こっち打って、さあ中ボスにどれぐらい出ますかね。3万2000か。なんか あんまり強くないな、まあ、中ボスに対してって思えばありかもしれないですね。防御もしる。これで死なんかな。よし、とりあえず打っときますか。これで縦割りは入っているので、さあいくら出ますか。3万ぐらいかな。3万7000ですね。あー、やっぱりあの巨人はあれですね、アランちゃんのが全然ダメージ出ますけど、まあまあでも強いですよね。なんかダメージアップとかなしで、アランはちょっとバフ入ってるとダメージ量 50% アップっていうなんか頭おかしいので、まあ、あれに比べるとまあちょっと少ないですけど、はい、ということで巨人が3万6000程度ということですね。まあ、これで、占領戦とかでちょっと使えるかなっていうところはやっぱ縦割り入ったらかなり強いんじゃないかなと。